どうも皆さんこんばんは、夏目さんちのゲンです。それです。はい、これ急遽撮ってるオープニングなんですけど、はい、実はですね、こちらの動画、もうサムネとタイトル見てるので皆さんどんな動画かはちょっと分かってるとは思うんですけど、はい、これ実はね1年以上前に撮った動画なんですよ。いや、そうなの、はい、で元気先生と一緒にこちらの動画でねコラボさせていただいた時がね、2本出てると思うんですけど、はい、これの時にもう1本撮ってたんですよ、実は。やらせていただいた、はい、でその動画が実は1年以上出てなかったと。はい、これ理由がありまして、この時やった動画がですね、雷で絵を描くっていう。そうだね、すごい電圧を高めてやるっていう、木に対してね、こう電気を走らせて、はい、でそれを焼き付けて模様を作るリヒテンベルグ図形っていうね、ものができるんですよ。こうかっこいい模様がすごいかっこいい、自然的にできる、イカズチが落ちた時とかにもできるね、その自然的なエフェクトが木に出るアートを、もちろん自分たちの力じゃできないわけですよ、危ないから、危険だからね。そうなんですよ。でそれをしっかり元気先生の監修のもと、安全な場所、器具、装備を使ってやらせていただいたっていう動画なんですけど、ちょうどその動画を出そうと思っていたタイミングに、X だったりインスタだったりで、アートハックとして家でもできるめっちゃいいチャレンジみたいな、めっちゃなんかおしゃれなものが作れるチャレンジみたいな出回り方しちゃったんだね、っていうものが出回ったり、かつそれに対して今度これめちゃめちゃ危なくてやばいやつだから、絶対に家でやらないでくださいって言ってる人のポストがあったり、でそれに対して元気先生もちょっとそのタイミングで確かね、言及もしてたりしたタイミングとかもあったかもと記憶してるんだけど、順々に出していこうって言ったタイミングの順々のちょうどそこのタイミングで、世間的に良くも悪くも話題になってしまってたって言って、危険な側面がやっぱりあるのでというので、そうなんですよ。家庭でのやり方みたいな変なことを書いちゃってる人がいたりしたせいで、家でやっちゃう人が出るんじゃないかっていうのを懸念して、うちの方で出すのをストップしてたんですけども、ただ動画としてはすごく迫力ある、もう迫力もあるし、せっかくこう元気先生のご協力もあり、しかも設備を使わせていただいたりとか、いろいろ時間を使っていただいてやった実験だったので、ボツにするにはあまりにもねちょっとなんかもったいないかなというのもあって、今回ですね、元気先生のチャンネルの方でもフラクタルバーニングっていう手法、それの危険性だったりとかをしっかり解説してくださってる動画がこの動画と同タイミングで上がってるので、ぜひねその動画も見ていただきつつ、ただ元気先生のチャンネルを見てる方は分かると思うんですけど、科学って危険もあるけど面白かったりとか、美しいとかそういうのもあるんで、決してその危険性だけではないっていうか、そうだね、そういうなんか面白いことをせっかくやったので、皆さんにちゃんと誤解ないように伝わっていくっていうのも含めてこの動画公開することになりましたので、よかったら最後まで楽しんでいっていただけると嬉しいです。嬉しいです。それでは1年前の映像になるんですが VTR をご覧ください。どうぞ。タイムワープ何が起きてるんですかこれ。液体窒素が蒸発しておりますね。どうして急に液体窒素が蒸発ちょっといろいろな今実験道具を紹介しておりまして、何でもあるよっていうところで次の紹介いただいた時にここにこう置いとこうかなと。今なんか情報量すごすぎてすごい顔してたよさカメラに映ってなかったけど、今多分ちょっと使ってたと思うんですけど、マジでびっくりした。すごいびっくりした。めちゃめちゃ今ここに煙が出たんですけど、うわなんかちょいちょいなんかもう私ダメかもしれないっていう感じなら皆さんこんにちは、京香元気です。よろしくお願いします。よろしくお願いしま3す。回目にして全然慣れないんですけど、もう科学がすごすぎて、せっかくならねちょっとこっち来ていただいたんで、いろいろと科学を体験していただこうかなと思いまして。めっちゃ楽しいんですけど、これ何ですか？これ液体窒素っていうもので、マイナス196度の飲み物です。飲み物？これここが冷たくなっちゃう。これはなんで息を吹きかけるとこんな？これはですね、よく寒い時息に吹きかける、息白くなるじゃないですか、あれっていうのは口の中の水蒸気が今も出てるけど目には見えてないんですね、でも寒い時だとその寒さに冷やされて水蒸気が水のちっちゃい粒になって見えるんですけど、なるほど、同じくこれがめちゃくちゃ冷たいので口の中の水蒸気が見えていると。この程度の温度でももう見えるぐらい冷たいってことなんですか？そう、めちゃくちゃ冷たいんですよね。これで3時間ぐらいかかった感じ。ちょっとなんかマシュマロあったんでマシュマロ入れてみます。どういうことですか？マシュマロ？ただちょっと用意していたマシュマロがなんかビッグってやつでめっちゃいい。めっちゃビッグや。めっちゃ何が起こるの？めっちゃビッグだな。ちょっと待って、液体窒素にマシュマロ入れて食べたらどうなるのかっていう、せっかくならと思ったんですけど、
ビッグすぎてこれ口に入れて大丈夫なのかな。やってみましょうか。はいはい。もうなんかみんなサムネとは全然違うこと起こってますけど、めちゃめちゃすごいこと起こってますよ。どういうこと？でかい。でかなんかでかい。すごい。マシュマロちょっとでサプライズすぎる。でかっ。でかっ。これが液体窒素？そうですね。ここから出てるのが液体の窒素。まあ空気中に今吸っている8割が窒素っていうものですね。それがマイナス200度まで冷えるとこれになると。すっごい冷たい。ここマイナス200度で今この気温ね、まあ20度くらいですかね。もう200度以上こう差があるから。なるほど。熱い熱いって蒸発して。そういうこれなんだ。熱くなってる状態なんだ。沸騰みたいな。そうそう沸騰してるんですね。だから液体の窒素が沸騰して窒素になってる。でしかも窒素が別に吸っても問題ないってことですね。そうです。ずっとあるやつ中に。はい。じゃあもしかしてさっきのタンクに帰りたがってるかもしれない。まあまあ寒い。これなんか。じゃあマシュマロ。全然。揚げ物みたいな。揚げ物。マジで揚げ物なんだけど。どうなるんですかこれ。いやちょっとこれ食べてもらおうかと思ったんですけど、マシュマロ予想外にでかすぎて。めちゃめちゃでかいですねこれ。大丈夫かな。大丈夫かな。科学めちゃめちゃ詳しい人は大丈夫かな。めちゃめちゃ怖いですよ。初体験。これは完全初唐体験。突に初体験が出てくる。ちょっと僕はまず安全性確かめます。ありがとうございます。ありがとうございます。マジ揚げ。買った。買った冷たいんですかこれは。これね冷たいですね。大丈夫。マッドすぎる。これで登場してきてほしいですもん。安全面大丈夫なんで。ありがとうございます。いってみますか。いいですかいただいて。はい。冷た。ね、マシュマロはパリパリ。うまっ。いいの？私も食べていいの？いってみますか。ちょっと冷たいんでね。冷た。手持ち替えながらのがいいかもしれないですけど。本当に冷たい。あ、ほっ。美味しくない？めっちゃうま。めっちゃ美味しい。これ液体窒素使える人にしか味わえないスペシャルデザートですね。確かに。外はサクッと中ふんわり。まさに。すごい。もういいんじゃない？もうこれ動画撮らなくていいんじゃない？何しに来た？そういえば今日何しに来たんでしたっけ？そうすごいなんかめちゃくちゃこうおやつタイムなんですけど忘れてました。ありがとうございます。今日実は視聴者さんからいただいているリクエストで雷で書いてくださいって言われたんですよ。雷で書いてください。何を言ってるんだろうと思ったんですよ。そしたらなんか調べたらどうやら雷って美しい模様が出ると。はいはいはい。そして元気さんのところでもちょっとそんな動画を目撃しまして。ああ、リヒテンベルク図形ですね。それかっこいい名前がついてる。めっちゃかっけえ今。その模様を生かして自分たちで絵を描き加えてランダム性プラス自分たちで加筆してアートが作れないかなと。ああ、いいですね。僕も昔雷の刀っていうのを刀に通してやったことあるんですけど、あれかっこよかったんでなんかアートにできないかなと思ったんで、ぜひちょっとぜひコラボで素晴らしいアートをちょっと生み出しましょう。ガム食べていい？もしゃもしゃしない。こんなコラボ初めて。サプライズしかない。ね。こちらがですね、僕が作った雷の刀。かっこよ。霹靂一閃だ。本物の雷、電気を流して電気の模様をこう刻みつけたんですね。かっこよ。でこの枝分かれしていくのがリヒテンベルク図形って言って、自然界によくあるというか、拡大してもこれになる、拡大してもこれになるっていう模様なんですよね。なるほど。同じパターンがちっちゃく繰り返されてくる。そうですね。だから木とかもそうなんです。木の枝とかもなんか同じパターンが繰り返されて細かくなってるみたいな。確かにちょっと木の枝っぽさというかあるから。根っことかね。かっこいいな。ちょっとこれをじゃあ板にちょっとつけてアートできるようにしていきましょうか。ありがとうございます。ありがとうございます。雷使わせてください。雷だよ。で使う装置がこちら。
これなんか一番押したらあかんボタンっぽいのなんかやばそうなボタンついてますけどこれ。うちのある実験の中で、一番危険な実験なんですよ。うちのある実験の中で、一番危険な実験なんですよ。一番危険なんですかこれ。そうですね。まあ他のやつとかはなんかなんだろうな、毒だったらね飲んだら痛くなるとか。まあ徐々に死んでいくみたいな。徐々に死んでいく。徐々に死んだらダメなんですよ。危ないです。まあいろいろありますけど、その中でもこれ約ね2000ボルト。2000ボルト。壁のコンセント100ボルトじゃないですか。20倍の電気が流れる装置なので、もしちょっと人に流れると一発でこう死んじゃいますので。まあでもピカチュウの500分の1だから。確かに。10万ボルト食らってるサトシって何なんですか。ちょっと科学的に言うと、10万ボルトとか50万ボルト出すとそこにあるんですよ。50万ボルト。あるんですね。ピカチュウおった。ピカチュウいるこの中に。でも電圧って別に高くしてもそんなに体に影響なかったりとか、表面通るんで大丈夫なんですけど、電流量が高いと人のちょっと命に影響があるっていうんで。なるほど。ピカチュウとかああいうね電圧高いものは電流が逆に少なくなるんですね。電圧上げると電流少なくなる。電圧下がってると電流は大きくなる。ちょっと脱線しちゃうんですけど、10万ボルトって実はそんなに？まあ全然50万ボルト触ってみます？じゃあコンビニ行くかもしれない。ローソンあるけど行く？ちょっとね時間もあるんでまたの機会ね。50万ボルトはちょっと怖いな、時間なくてよかったかもしれない。もしかして後で時間あったらその映像流れてるかもしれない。ちょっと小さいね2000ボルトっていうのは結構危険なので、そっか。ちょっと安全に実験しましょう。しっかり真面目にいきましょう。はい、真面目に。ちょっとじゃあ準備していくんですが、こちら板ですね。でもう一つ使うものが、こちら重曹ですね。重曹？お掃除に使うやつ。そうですね。これちょっとお湯に溶かしておいたので、重曹熱分解して炭酸ナトリウムになるんですよね。知ってるよ、重曹。カルメ焼き作るやつでしょ。でも私カルメ焼き作る授業で休んだから私だけカルメ焼き食べれなかった結構人生の後悔。何その謎の後悔。そんなことよりすごいのが今始まった。そうだよ、みんなよりすごい重曹の使い方してやるんだからじゃあこれちょっと塗っていただいて、軽く塗ってもらっていいですか。で重曹って重曹、炭酸ナトリウムって助燃性みたいのがあるので。助燃性？助ける燃える？そういうこと。酸素と一緒ですね。なのでこの木を燃やすのを助ける。なるほど。もう一つは電気を通しやすくする。乾燥してると電気通らないんで、ちょっと濡らして電解質というかイオンになってる液体を使うことで電気を通しやすくっていうのと燃えやすく。一応塗りました全部。でこれでちょっとね3分くらい待つんですけど浸透するまでちょっとその間に万全的なところ確認していきましょう。一つはこちらにプラスとマイナスの電極が出ています。プラスとマイナスをもし触るとどうなりますか？プラスとマイナスを触ると痛い。くっつく。電気が流れる。そういうこと、流れていく。あっちからこっち。触ったところから流れていく。こっちの反対がプラスからマイナスに電気が流れます。どうしようこれ。バカすぎる。今日言ってたからちゃんと多分今日元気さんに開けられるぐらいバカなんでよろしくお願いします。電気が流れる。そうですね。なのでプラスとマイナスのこの電極のところは絶対触らないように。一番安全なのは1人がこうプラス持って1人がマイナス持って2人がこうくっつかなければ。じゃあもしこうなった場合はここで流れますので2人とも死にますから。怖すぎる。怖すぎる。そんな。でも基本片方持ってれば1人でこう持ってるよりはリスクが低いんで、そうしましょうか。一応あと感電防止の手袋ですね。絶縁の手袋。使用電圧600ボルト以下。3000ボルト1分間って書いてあるんで、これで3000ボルト1分間。ギリ1分は耐えれる。ギリ1分は耐える。あんまり過信せず。耐えるなって話ですよね。でこれでっかいボタンがついてるには2人がベリベリって感電した時にすぐ止められるようにこう。だから分かりやすいんだ。停止ボタンを大きくしてあります。すでに最悪の想定がされてるっていう。怖すぎる。怖いよ。でもそのタイプのボタン1回は押してみたいよ。じゃあいきますか。で僕の方で電圧調整します。で電圧低い方が細かい模様が出て、高いと大きな模様が出ます。なるほど。細かい模様からいくか。大きな模様から。最初はちょっとダイナミックに模様がついた方がね。じゃあ行きましょう。行きましょうか。じゃあスイッチオン。
じゃあどっちか片方先つけといてもらって、後からもう一人の人がつけた方がいいかもしれないですね。はい、いきます。置きます。お願いします。はい。絶対離さないで。びっくりしないでね。どうぞ。はい。いきます。はい。うわえ、これ動かした方がいいんだ。動かさない方がいい。動かさない方がいい。動かさない方がいい。すごい綺麗だけど。うわ、すごい。すごい。やば。魔法や。で一回つくと結構燃え上がるんですけど、ちょっと燃え上がったまま時間を置くとよく綺麗な深い大きな模様になってきます。うわ、でも徐々に迫っていくこれ。ね、すごいすごい。ゲイさんと私が今出会おうとしている、そろそろ。これ出会うとどうなるんですか？出会うと一気に電気が流れますね。出会うちゃう。すごい。はい、OK でーす。はい。すごい。ね、言葉を失った。これ道番の道筋のところがなんか本当川みたいになってるね。うん、そうですね。川も同じ感じでリヒテンベルクになってますのでね。そうなんですね。はい、こうどんどん分かれていってね。あ、そうそうそう。アマゾン川とかこんな感じだよね。なんかめちゃめちゃそう考えると不思議ですね。なんか自然界のどんな大きくてもちっちゃくても最終こういう動きになるんですね。流れていくと。そうですね。大体地図とか見てるとこういうのがこういう形ですね。形が多いですね。はい。どうします？他のところ他のところもいいですか？はい。これじゃあ回転させようか、そしたら。じゃあ細かいやつで。はい。細かいやつは遠いともしかしたら電気流れないかもしれないけど、やってみますか。ちょっとでも来ないで、ちょっと。はい、じゃあお願いします。いきます。おお。あ、確かに。せんとこだけ。一旦今そういうことだね。君は選ばれなかったんだよ、魔法に。そういうこと？まあこれランダムですね。両方から行く時もあれば、なるほど。片側だけ行く時もあれば。そういうことなんだ。じゃあ本当にさやが魔法に選ばれたってことだ今。俺だけ杖が光らないみたいなそういう気持ちだ。うわあ！急に来た。急に来た。あ、でも見てさやの方がちょっと元気なくなってきたから。吸ったんだ力を。すごい綺麗。もみの木みたい。でも結局そういうことだよね。ね。木が。ね、細かい綺麗な模様が。すごい。やっぱ一生見てられるかもこれも。なんか線香花火の。うわでこれで後でちょっと今ブラシで洗ってあげるともっと細かい模様が見える。なるほど。ああ、周り今ちょっとすすがついてる。声がついてるね。ちょっとこの後完成したら洗ってみましょうか。なるほど。はい。じゃああと一箇所ぐらい入れるか。やりたい。もう一回ちょっともう癖になっちまってんだ。やりたくて。やりたい。じゃあやらせてください。できないから。なかなかできないんで。じゃあ中くらいで入れていく？ね、中くらいでやってみよう。じゃあいきます。はい。はい。いきます。おお。あ、二人同時だ。始まった。やっぱりなんか魔法って自然現象を見た人がなんか思っちゃったんだろうなって感じしますよね。そうですね。昔の。確かにこれを見たら魔法みたいですよね。思いますよねこれ。ね、木が燃えてるので。きた。あ、まだビリビリしてる。わあ。ビーって言ってる。ありがとうございます。すごい。沖縄みたいになった。確かに。どうします？模様どうする？これでいい？それともいいよ、ゲイさんに任せよう。じゃあちょっと斜め一回入れてみたいです。はい。どことどこでタッチする？一回ちょっと重曹足しておきましょうかね。熱で乾いちゃうとちょっと黒いですが。自分後で洗えばめちゃ興奮してます。ギロリ。じゃあいきます。はい、タッチします。はい。タッチ。お、わあ、綺麗だわ。こんな現象自分の手元で起きるなんてなんか夢みたい。いや、シンデレラになりたいより多分こっちの方が私好きなんだよ。いやでもわかる。ワクワク感。あ、なんか全然もう燃えてる。多分その一回通ったところが炭素化して、どんどん進んでってる。そこを超えていくんだ。燃え上がれ、燃え上がれ、燃え上がれ、木。語呂終わる。すごい燃えてる。すごい見て。そっち行こうとしてる。あ、はみ出た。でもさ、でも出会うな、もうこれ。同じところ通ってるよ。確かに。さっき一回できた道はそのまま通るんだ。あ、出会ったー。うわ、すごい。かっこいいですね、これ。でもこれだけじゃないんですよ。こっからもっと綺麗になる。はい。これをちょっと洗い流すとすごい綺麗な模様になります。これ洗浄瓶でこう洗い流しながら、このブラシで間にあるちょっと燃えた炭素のカス、ちょっと取っといてもらっていいですか？はい。はい。じゃあいきます。はい。いきます。あ、すごい。出てきた。めちゃくちゃ出てる。
てかこれ本当にウッドバーニングと相性最高なんじゃない？確かに。確かに。以前やった時は自分たちのその、手動で焦げ付きを作って、どうやってやったんですか？いやもうハンダゴテです。ハンダゴテで焦がして、もういわゆるペン入れみたいなのを焦がしてやるみたいな感じでやってて。すごいピピでこっちもやろ。でもなんかさっきの元気さんの言い方になんか炭素を落としてっておっしゃってたの。そう俺たちだったらこれカスとか言ってる。燃えかすとかそうそう焦げとか言うんですけど、炭素確かに正しく言うとそうなるのかっていう。ちょっとじゃああとは水道で軽く流してきちゃいますね。はい。すげえ。めっちゃ楽しい。じゃあこちらですね。はい。はい。うわはい。すごい。できましたね。こんな感じで。いやドラゴンみたい。ね、辰年じゃんもうこれ。2024って書くしかない。書いたらなんかもうそういうアートみたいになっちゃって。そのままいけますね。いける。ここら辺ねよく電気流れてるんで深いですね。めちゃくちゃ深いしなんか遠い感じになって。すごいよく燃えてたもんね。火が。今ちょっと軽く洗ったんでもしかしたら家でより歯ブラシとかでこうやるとさらにこう模様が細かく出てくるかもしれないですね。なるほど。はい。同じ感じで広がってる。顕微鏡とかで見るともっとじゃあ細かく見えたりする。そうですね。拡大しても拡大してもすごい細かい模様が出てくるっていう。面白い。なんだっけ、リヒテンベルク図形。その2人で言われる。覚えていただいて、今日はそれ一つだけでもね。確かにみんな覚えていただいて。ちなみにこれ砂漠とかで雷が落ちてもリヒテンベルク図形型にこの砂漠の砂が固まってガラス化して。雷管石って言って石でね売られてたりします。すごい。はい。それこそあれだもんね。だってね、エーペックスのワットソンの顔とかにもついてる。あ、確かに。確かにね、ここにビビビってなってるキャラクターいるから。そうですね。雷もし自分が落ちた時にはここがなんかそういう模様がついたりっていうところもありますね。なるほど。なんで2人に模様をつけたい時はこれでビビビって。確かに。どれぐらい命かかってんだろう。リヒテンベルクです。ありがとうございます。はい。じゃあちょっと今日はこれを持ち帰らせていただいて、ちょっとここにお絵かきしてねいい感じのアートを作っていければと思います。楽しみにしてます。はい。ありがとうございます。ありがとうございます。そして元気さんとのコラボ動画がですね、以前行ったコラボ動画概要欄にありますので、ぜひチェックしてください。はい。ぜひ。なすみさんちが翻弄されておりますので。どうなるんでしょうかね。ぜひぜひ見てください。はい。本当にありがとうございました。ありがとうございました。ただいま。聞こえてきたみたいな感じ。鼻血出してる。というわけで1年前に撮ったね元気先生との実験映像見ていただいたと思うんですけども、そこから約1年間寝かされていたこの素晴らしいリヒテンベルク図形で描かれたかっけー。こちらをね今からどういう形でやっていくかちょっとねまた悩みどころなんですけど、加筆をしていったりなどして、これでも作品ですけど十分なんかねもうねっていうかもうねこれ正直言っていい、1年間このままさ飾ってたわけよ。なんかかっけーねっつって壁のところに置いていたんだよね。普通にかっけんだ。なんかこれで見慣れすぎたせいでもうこれで作品じゃないかという気持ちもあるんですけど、打足になるのかいい加筆になるのかはちょっとドキドキしながらここにアレンジを加えて個性を足していくか、いきたいと思います。はい、じゃあやっていきますか。でもこれってやろうかね。実は全部さ同じ法則で広がってるんだよね。そうこの先端の法則とかちっちゃくなってってるけど、この根元の分かれ方と同じの全部が分かれてってるみたいな。不思議だよね。さやさんねこれもう遊ぼうかと思って決まってるんですかやること。そうじゃじゃん。珍しい。さやカラーインク使うの。そう今日はカラーインクを使います。まあどうなるかは全くわからないので、まあこれチャレンジなんだね。そうさやさんはこれを木に見立てようと思って今からこれで葉っぱ作っていく。めっちゃいいね。そうポタついてこうやってポタポタポタ。でもね僕も今ねコピックインクコピックインクもいいね。とりあえずちょっともうちょっとやっていきます。勢いでやってみよう。これ失敗したらごめんね。もう一回元気先生に謝ってきて。本当にそれはそう。いきます。はっポタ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 。すごい思い切りね。これさにじんでくんないかなと思って。うわすごい。なんかすごいそう僕もこの焦げ付きじゃん結構強い黒なんだよ。結構黒系だからこれ残るんじゃないかと思ってアルコールインクマーカーだったら結構いけるんじゃないかっていう。確かに。これ水欲しいかも。ちょっと水ってくる。水ってくる。イエーイ。水いいじゃん水。
にじむちゃんと。めっちゃにじむ。めっちゃちゃんとにじんでるね。うんうん、いいよいいよ。思った通りだ。君は美しい僕の成功品だ。突然マッドサイエンティストまずい、本当のマッドサイエンティストの前では霞んでしまうね。なんか楽しくなってきた。普通に来たからさ、普通にめっちゃ染みてくれるんだよね。ね、楽しいねこれね。うん。やばい、これだけでももう作品になりそう。なんか書き足そうかなと思ったけど、なんか怯えが出ちゃうな。確かにここに書き足すの結構勇気いるね。うん、勇気いる。じゃあさ、うん、俺やるよ。何すんの？これできると思う？あー、懐かしい。懐かしいでしょこれ。ウッドバーニングをやったこの動画ですね。もう懐かしすぎるからちょっと白黒にしといた方がいいんじゃない？ウッドバーニングの人ね。白黒にしたら何やってるかさっぱりないこれねめちゃくちゃむずいんですよ。でも今回のフラクタルバーニングって要するにこれウッドバーニングの自然の力版なんだよね。いやそうだね。これでここに刻んでいったらなんか相性いいんじゃないかってすっげえ思ってるんだけど、ああそういうね人間の力を思い知らせてやるってことね、そういうことねじ伏せる。これは、ここに冷やすやつも置いてあるので、はい、ウッドバーニングペン本当に使う時皆さん本当に気をつけてください。いやマジであっちあっちだからね。でこれペンみたいに持とうとして根元を持つと本当にやばいのでこれ、油断すると持っちゃうんでここだけ本当に気をつけた方がいいですね。いきます。久々のうわー懐かしい。できてるできてるできてます。ほらうわー久々ですね。すごー。あんまり長時間当ててると穴開いちゃうんですよ。ああそうだ。だからもう本当に一発勝負なんだ。懐かしい。思い出してきた。あの頃の感覚が蘇る。そう懐かしいね。あの時まだ玄ちゃん、年中さんだったっけ？年長だったよ。年長だった？でも年長さん僕行ってないからさ。そうだよね。玄さん幼稚園中退。そう幼稚園中退してるから玄さんそれマジこれもガチ。これガチ。これは別に嘘じゃない。待っていいです。めっちゃいい感じ。あれなんか前よりさうまくね？ウッドバーニングするの俺うまくなってない？めちゃうまいね。うまくなるわけないんだが。あれこうやってるこれ板がいいのかなもしかして。あ、板との相性がいいのかもよ。これ元気先生が結構フラクタルバーニングでこの図形というかがしっかり出やすい板を使って実験をやっていただいてるので、もしかしたらシンプルにこの板がいい説はある。めっちゃいい感じ。前回結構さガッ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 って感じ。そうでもね多分ねそれはね押し付けすぎはあったかも。全然押し付けないでやってる今。これちょっと一瞬木に引っかかって途切れる点々の感じがすごい好き。これは多分僕の未熟ゆえになるんだけど、多分上手い人はこうならないと思うんだけど、逆に線が途切れちゃう感じは個人的には好きなんだよ。いいと思うよ。なんか素材感というかね。でもね上手い人の見るとこうなってないんだよね。だからやっぱちゃんとコントロールしてるんだろうけど、なんか今のところ個人的にはこれはもう勝手に味として好きみたいな、なんか勝手に出た出汁みたいな。キャンプ行きたい。キャンプなんか最近キャンプの話題をさに触れてってたらさ、子供の頃キャンプ行ったなって思い出が蘇ってきて、でなんかカブトムシいっぱい取れる森に行こうっつってお父さんのさ知り合いの家族と行って、カブトムシみたいな感じだったの当時、でカブトムシ取りに行くじゃん、でかいじゃん、一周回ってトラウマになって帰ってきた。あ、ちゃんと取れたんだ。でもそういるのめっちゃいる。すごいね。でか怖いやめとこうみたいな。カブトムシってね結構怖いよあれ。いや怖いよ。なんで子供の時あんななんかさ危機としてカブトムシ集めてたんだろう。カブトムシみたいな感じだったのにさ、やっぱさガチャでレア出たみたいなぐらいのさ嬉しさあったじゃん。あった洋華堂とかで売ってたじゃん。虫が売ってるってことはすごい虫なんだみたいな気持ちだったけど、いや虫は怖いよやっぱみたいな。大人になっちまったな。大人になっちゃったよほんと。前住んでた家網戸の後ろに急にメスのカブトムシくっついた時マジでこう泣きそうだったもん。なんでバーンっつっていきなりね、そうなんかくっついてきてあったね。そんなそうなんだよマジで超怖かった。昔の動画でその話しなかった？した今日はね開口的な昔の懐かしも動画だからこれ。あの頃ゲンさんはねまだちょっと羽化がうまくいってなくて右腕がね虫だった時期だったのもあってゲンさんは何人間になるために虫から羽化してさらにヒューマンだったの？インセクトヒューマンだったってこと？ゲンさんのあることないこと設定盛るの好きなんだよね。今のところ出た設定全部出してほしいの。コメント欄で今までゲンさんさやにさんによって何に改造されてたか思い出せる限り書いていただける方募集中です。募集中です。本当に人生の時間の無駄になると思うから、時間を削ってまで絶対に思い出さないでくださいこんな感じでモリモリしくなってみました。もうちょっとモリモリしくしたいな。でもねデータで出てるんだよな、同世代多いって。仲間だよみんな。そうアナリティクス見るとね、仲間の数値が可視化されてるんだね。24歳から34歳っていうかギュンって多くなってるから。
小学生とか中学生は、今学校で流行ってるものをコメント欄に一人必ず一つ絶対書いて帰ってって。あ、すごいすごいすごい。それ夏目さん家に教えてね。そうそうそう、夏目さん家と、あと夏目さん家を見ている、今の若い子って何が流行ってんのって思ってる、僕たちみたいな視聴者さんに教えてあげてほしい。あげてほしい。中学生高校生で夏目さん家、まあ大学生でもいいんですけど、まあ小学生でもいいですよ。夏目さん家より若い方で今自分たちのいるコミュニティで何が流行ってるか教えてください。この前公園行った時さ、小6の女の子とさ、なんかパラちゃんがすごい遊んでくれてて、でその子にも聞いてみたの。今学校で何流行ってるのって聞いたら、折り紙って言ってたの。私が持ってたさ折り紙のさ、なんか折り方の方のさ、4番くらいから急に加速し始めたんだよね。4番ってなんかこう1回三角に折りますみたいな、で2番次はこうしますみたいな感じなんだけど、なんか4番ぐらいからなんか飛んでねみたいな、ここ今どうなったみたいな感じでさ、僕さ、そのせいで折り紙脱落したんだよね。いやわかる。なんかさ言ってないことありますよねってなって、間はしょったよね今みたいなやつで。そう子供の頃それねすごい感じて、無理だもうみたいな、なんか諦めた記憶あるんだよね。ある絶望してた。俺結構鶴でも絶望するから。鶴もなんかさ急にさ、待って今なんか何したみたいなお前今何したみたいな。マジで本当時間あるよね。あれ覚えるのもね結構大変だった。でももしかしたらさ、夏目さんちのさこういうさ書き方動画みたいもさ、今夏目さんち飛ばしたって思ってる人もいるかもしれない。得てして自分ができることを過不足なく説明するのって結構技術必要かもね。いやそうかも。自分がなんか無意識でやってるようなことをさ説明するのって大変だよね。ね、だから今思うとあの方は悪くなかったんだよ。ああそういうこと。そう、あの方はこれは大丈夫でしょってなったんだと思う。25年越しに許す。ねえ見てめっちゃ綺麗。すごいその色めっちゃいいやんなんか普通にカラーインクアートしてる人いるでもこれはなんかね、木がこうじわついてくれるからいい感じになるっていうのはある。あいつらが登場するかも。あいつらが登場するのは CM の後の後の後。何個 CM 見れんねん。はいということでやってきます。バーニングしてますね、バーニングしてますよ。でもなんかこうやって早回しでさ、見てると普通にペイルしてるみたい。いやね、そうなんだよね、なんか逆になんだこのウッドバーニングしてない感出ちゃってるの何なんだろうっていう。でもこの時すごい香ばしい匂いしてたよね。すごいねやっぱりね、こう煙は出ないまでも、すごいなんか木を焼いた匂いが充満してましたね。ちょっといい匂いなんだよ、なんか甘くて。でもねなんかすごい普通に楽しくやってましたねこれ。そうそうね。全然苦を感じてなかったというか。なんか液だまりみたいな、なんかインクでいうみたいな表現とかもできてて、すごいかっこいいんだよね。だからちょっとねこれはねかなり楽しいチャレンジでしたね。だから久々にこうてかなかなか2回目ってないんですけど、こういう突拍子のないやつって特殊系。そう特殊系が2回目が生きることがあるという喜びで、これね平っぽいねこうカッターみたいなやつで木の幹のようなでもなんか違うようなっていうのをランダムにこう上下にこう刻んでますね。これ面白い。そしてさやさん、さやさんはね相変わらずカラーインクをねべしょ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 とねやってますね。託してね、いやなんか私も久しぶりにねカラーインク出してね、ちょっと色混ぜが楽しすぎてね、なんかすごい空間になってるよねこれ。最初なんかさこう森みたいなイメージにしようかなとかって思ってたのにさ、完全に悪空間なんだよ。いやすごいなんか森の上にジョワジョワジョワってなんか転送してるみたいな。そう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 、そんな感じになってますね。ワープ空間みたいになっちゃった。それでね現れたやつらを散りばめて、よりいい世界観を増させてますけど逆に今回はもうこの方向性なんですね。そうもう異世界に特化して作ってみました、もうめちゃめちゃこいつら出てきてんじゃん。あいつらがあいつらの世界にようこそ。シュワワワワはいということで終わりました。全然隠れないからもうピンボケで隠す。フラクタルバーニング加筆してどんなになったのか、せーのドン。うわー、2つのやばい空間があるって感じがある。どうしちゃったんだって。元のやつはかなりもうそれで完成はしてたんですけど、どうせなら手をいっぱい加えてみようということでやってみた結果ね、最初さ私さなんか森絵を描きますとかって言ってた、言ってたね。広く見れば飛び出す鞘状の森みたいなそういうねそういうギリギリな感じね。そういうことかもしれんね。めっちゃいいな。でもなんか鞘のやつすごい楽しげというか、
不思議な稲妻が走ったような感じで、これは完全に稲妻走ってるね。襲来っていう感じ。なんか上からさ、でかい UFO みたいなのがさフンってきてさ、地上に対してプシュワーンってやってる時のね、でやばい生き物たちをなんかこういっぱい地上に振りまくみたいな、そう振りまいてる方。こうしてサヤジオグラフィックが誕生したっていう、これオリジンか。これ地球侵略の物語だからね。襲来も来ってことか、イカズチってことね。かっこいい。襲来かっこいい。ピクシーパウダーかけたんでね、ほら光ってる、光ってるな。確かに確かにちょっと楽しかった。また新しいものになったのですごい飾りがいがありますね、これ。そう、もうこれはもうこのままにして上から足す方がなんか自分に向いてるなと思ったから、なんか最近使ってない画材をダバダバ作ったの楽しかった。いやめっちゃいいね。逆キャトリンミューティレーションってことね。そう、逆キャトリンミューティレーション振りまく、ただの侵略だ。振りかけ。はい。ゲンさんのやつめっちゃかっこいい。すごい。これは謎の空間に来ちゃった人の気持ちね。ここに立ってる人ね。ここに立ってる人。ここに立ってる人がいて、ここに立ってる人の視点ね。これここに立ってる人の視点、この辺に頭があって、これ俺の視点みたいな。ようこそいらっしゃいましたっていう場所だから、後ろはこれ僕に CG が作れる技術があったら、後ろ一生フラクタルバーニングのあれがジジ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 ジっていろんなとこからなっては消えなっては消えってなってる空間、常にフラクタルバーニングの軌跡があっちゃこっちゃでじわじわなってる空間に入り込んでしまった体験で、なんか2人いて、多分きっとここから説明がされるんだかされないんだかみたいな、なんかちっちゃいちょっと幼めの顔隠れた女の子と、現代っぽいんだけど絶対なんか違う子、女の子というか、いつも僕が描くような女の子、これも一応金色、全然今回でもなんかね、金色がね沈むんだよね。この木の素材に対して滲んで入っていくから、ちょっとさ、彫られてる感じが出てるの。そうだね。きらめきがいつもより抑えられてる感じがある。あとなんかこの平らな、そう、これね、この平筆みたいなカッターみたいな形のウッドバーニングペンを使ってひたすらこの太めの線をこう入れていくみたいな。異様感出てる。でちょっとこっちテストでやった方のそうだね、もらってきたやつなので、なんかさらになんかポンポンなんかいろんなとこにあって、もうこれはまとめるの無理かもと思って、逆にごちゃごちゃさせたらやっぱりごちゃごちゃした。いやでもすごい世界観がまとまってますよ。ありがとうございます。なんかうまい。そうだ、これさっきも見てたと思うんですけど、ウッドバーニングで描いてるんで、思ったよりちっちゃい絵なんですよね。これかなりちっちゃいの彫れたから、なんか俺今後ウッドバーニングできるかもしれんっていう、ちょっとやりたいなって気持ちになってきた。ウッドバーニンガーになるってこと？ウッドバーニンガー、本当にそれで合ってんのかな。わかんない。ウッドバーニングの人ってさ、ウッドバーニンガーっていうのかな。わかんない。テニスプレイヤーと同じ発想にしかなくてごめん。イラストレーターみたいな。そうウッドバーニンガー。久々になんかおもろ手法というか、いやそうだね、そういうのができたんで、すごい良かったです。でこれね、今すごい楽しくやったんですけど、くれぐれもこれは一般家庭でできるアートではないので、夏目さんちのいつものね、みんなもやってみてねみたいな、楽しんでみてねみたいなスタンス多いんですけど、これに関してはみんな楽しまないでください。夏目さんちが代わりに危険を冒してやったので、本来危険であるものを今回は元気先生の本職の方のね、科学者の監修のもと、しっかりと安全を確保した上でやったことになりますので、皆さんやりたい方は元気先生を人体錬成してお手元にご用意の上でよろしくお願いします。合わせてね、元気先生の方のチャンネルにもこちらの実験についての詳細が上がってますので、ぜひそちらも見てみてください。危険なことは夏目さんちが代わりに行いますので、皆さんは明日も健やかに元気に平和に暮らしていただければと思います。そして1年経ったことによってね、こんなことが言えるようになったんですけど、元気先生新ラボおめでとうございます。おめでとうございます。ちょっと新ラボオープンの記念の時にもお邪魔させていただいたんですけど、すごいね、かっこいいラボになってるのに、夏目さんちの動画ではなんか懐かしの旧ラボに、見れるということで、これは懐かしんでいただければ。今元気先生の旧ラボが見れるのは夏目さんちだけ。